前橋市の花はバラ。気品あふれるバラは人々の心に潤いを与えます。敷島公園の一角にあるバラ園は北関東最大級のローズガーデンです。豪華なモダンローズを中心に約600種7000株が色とりどりに咲き誇ります。前橋生まれのオリジナルのバラである赤城の輝きは、つぼみは黄色、花が開くとオレンジから赤へと変化する幻想的かつ情熱的なバラです。毎年春のバラ園祭り、秋のバラフェスタが開催され、期間中は物産展やバラ内の直売なども行われます。前橋市敷島公園のバラ園にぜひお越しください。